で最悪のケース、知識がなかったことによって死ぬことだってあるわけじゃん、はい、最初はね全く喋れなかったんだよ。異常なぐらい肌がボロボロになってきて、まあ、その時はもしかしてこのままどんどんボロボロになって死ぬのかなとか。Ladies and gentlemen, welcome to North Village!動けるようになった、だいぶ戻ってきた。培養した幹細胞を戻したところをこう若返らせるみたいな、こう修復力を若い時のように戻すみたいな感じなんですかね、うん、なんか簡単に言うとそうだけど、まあ、みんな簡単に幹細胞を受けたら若くなるんでしょうみたいな風に言う人もいるんだけど、なんかちょっと語弊があるというか勘違いしてほしくないなと思うのは、幹細胞治療って言ってもまだ法律的にすごく難しいところもいっぱいあるから、例えば僕が聞いて知らなかったところ、はい、おそらく今幹細胞治療を受けている方たちっていうのはいわゆる一部の富裕層だと思うんだよね、はい、お金もかかるし、でもその富裕層の方たちでさえ幹細胞治療をしっかり知らない人たちがやっぱり多くて、医者がやってくれてるから OK だと思ってる人も多いし、実際その担当している医者も知らないことがあったりとか、例えば一つの脂肪を取ってでそこから培養して、一つの培養管から次の培養に移すのを経代ってよく呼ぶんだけど、5経代以上やるとそもそもの幹細胞自体の大きさがどんどん大きくなっていって危険なんだよ。だけどそこにまだ明確なレギュレーションが存在してないから、ラボによっては例えばその話を聞いて僕もびっくりしたんだけど、イメージ的には幹細胞、自分の幹細胞だから培養できるだけ培養してそれ戻せばいいんでしょみたいな感じだったんだよね、はい、僕は最初、いやそれは違いますと、値段を下げるために10回15回20回って培養しているところもあると、だけどそれは危険だと、だけどまだ法律でも定まってないしやってるところもあると、だけど実際には5経代までじゃないとダメなんですみたいな、そういうその厳しいレギュレーションを実際自分たちのクリニックで病院でセンターでやってるところって、じゃあ日本にどれだけあるのっていう話をしたら、やっぱりねすごく難しい、探すのが。僕はたまたま紹介によってそこで出会ったからラッキーだとは思ってるしね、ありがたいなとは思ってるけども、知らないで幹細胞を受けてて、で、ね、実際にそういうリスクを背負いながらやってる人たちもたくさんいるし、結局経営者側からしたら安く作って高く売れたらいいってやっぱ思う人たち多いからさ、はい、だからコスト下げるためにそういうふうにやる人たちもいっぱいいるんだよ。で法律で別に禁止されてるわけじゃないから、まだだから彼らが言ってることを聞くと、そのレギュレーションの、もっと厳格なレギュレーションの設定が必要だし、もっともっとそういう意味で研究しなきゃいけないし、研究機関がもっとお金をかけてやらなきゃダメだっていう話を言われた時に、まあすごい世界だなっていうのと、まあ、それを聞きながら僕はラッキーだなって思ったんだよ。だってその知識があるかないかで、僕も最近勉強してるんだけどね、はい、その知識があるかないかで自分がいいと思ってやってることが体にとって、はい、実はすごいリスクの高いことをやってる可能性だってあるわけじゃん。 すごいお金払って、まあこれに似たような話があったのは、僕はヘリの練習をよくやってるんだけど、はい、以前ほらバスケットボールのプロの選手がヘリの墜落事故 で、はい、で亡くなったよね、はい、で世界中が、まあ、悲しいっていう話をしたんだけど、それを僕はそのヘリの関係者にこれどう思うか、この事件
この事故はって話をしたら、まずありえないと。ほう。もし少しでもヘリの知識を持ってる人だったら、もし彼がね、はい、まずこのヘリには乗らない。へー。そしてこの天候では絶対に出発しない。でも言ったら便利なものじゃん、はい、移動も早いしどこにでも降りれるし、うん、でもこれってさっきと一緒だよね、うん、幹細胞の話と、はい、知識がないことによっていいと思っていることや便利だと思っていること、自分にとって有益だと思っていることが実はすごくリスクのあることだったりもするわけさ、うん、そうですね。でもそれが知識があることで回避できることもたくさんあるんだよ、うんうんうん、まあで最悪のケース、知識がなかったことによって死ぬことだってあるわけじゃん、はい、そう考えるとやっぱり出会いによってもたらされる益もあるし、うん、自分の知識のないことで不利益を被ることもある、うんうんはい、だからそれはもう自分の責任になってくるよね。そうですよね、うん、で特に医者がこう言ってるから安心みたいな、うん、それちょっと違くないかって思うこともやっぱり多くて、自分で調べろと、調べられない時代じゃないだろうって、いいことも悪いことも含めて全部自分で調べろで納得したらやれ、これって何にでも言えることじゃん。そうですね。まあちょっと話はいろいろ飛んだけど、まあ結果僕が今こうやって体がマシになって動けるようになって、まあ、復帰もできるだろうって表にも出れるレベルになったのは、言ってしまったら一つの出会いがそこに存在していて、その出会いがきっかけで僕は紹介を受けていい場所にいい方たちに巡り合えて治療も受けているわけじゃん。そう考えたら最初の話に戻ると思わない？いかに自分が行動すること、自分が扉を開くこと、そして自分がそのクラスにちょっと無理してでも行くことが大事か。そうですね。その幹細胞っていうのはそもそも今だといくらぐらいするものなんですか？昔はかなり高かったけど、今は1回のショットで、まあ、血液に戻したりするんだけどね、だいたい今だったら200万から300万ぐらいはするんじゃないかな。昔はもっと高かった。それを何回すると効果が出てくるんですか？いや、それは人によって違う。その人の状態によって違うし、何回やったから治るというわけでもないし、その人の体の幹細胞がどれぐらい存在しているのかによっても違うし、その人の治さなきゃいけない箇所がどれだけ存在するのかによっても違うし、他のところに使われることだって多々あるし、はい、そうかそうか、じゃん。だから僕の場合はもう一番体がひどかった時は、はいはい、どんなだったんですか？その一番ひどい時って。ひどかった時はまずもう見た目もちろん声が出ないっていう分かりやすいところはあったんだけど、声が出ないってどのレベルで出なかったんですか？最初はね、全く喋れなかったんだよ。声が出ない、出ないんだよ、発声ができないんだよ、あっていう感じで。いろんなボイスセンターに行ったりとかもして検査して、でとにかくその出ないから喋らないではなくて、出ないからこそしっかり声を出す練習しましょう、声帯が今硬直してるから声帯が柔らかくなるようにやりましょうって言われて、練習し始めて、やっと声が出るようになったと思ったら上手に喋れないんだよ。今度なんか言葉が詰まったりとか、ろれつに回らなかったりとかっていうのが多くて、ストレスだよね。で喋っても「え？」って言われるから、何回も聞き返されるんだよ。「え？」って言われるんだよ。もうその「え」がねものすごいストレスで、それに伴ってしばらく経ったら異常なぐらい肌がボロボロになってきて、もうね
20歳ぐらい一気に年取ったみたいな感じになって、へー、こういう部分部分、はい、もう関節の細かいところからまず出始めて、それはアトピーみたいなんですか、のもっとひどい、もっとひどいやつみたいな、へー、で完全にそのターンオーバーがうまくできてない感じがもう見て分かるんだよ。で肌がボロボロになっていく、ゾウみたいになっていくんだよね。でそれが顔に出始めた時に、おいおい勘弁してくれよって、うんうん、でそこから今度もう本当にドラマみたいな話なんだけど、よくドラマでさ、白血病の人たちがさ、はい、髪の毛がボロボロ落ちていったり、はいはい、抗がん剤打ってる人たち髪の毛抜けたりするじゃん、はい、もうあれそんな抜けるんですか。もう初めてそれに気づいた時もね、なんて言ってか止まるんだよ、動きが。バーってシャワー浴びてるじゃん、でただでさえ体がボロボロな状態じゃん、でパッて見たら指に毛がブワーってついてんだよ。で最初誰の毛だって思うわけさで上から落ちてきたのかなって、うん、でいやいやいやと思ってて下見たら自分の毛がブワーって落ちてるんだよ。おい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 って、でドライヤーで髪の毛こう乾かすじゃん、そうすると自分で分かるぐらい髪の毛がなんていうのポロポロ落ちていくんだよ。でそれが毎日毎日止まんないわけさ、はい、あーとうとう匠みたいになるのかないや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 、ルクさんなってないでしょいやうちの会長みたいになんのかなとかねうわこれどうしよう、うん、ってね、はい、もうね笑うしかないっていうか、はい、まあもちろん笑えないんだけど、はい、参ったよね。いやそうですよ、だってビジュアルロックのミュージシャンでハゲ散らかしてる人いないですもんね。まあハゲ散らかしてるだけだったらまだ路線変更でいけるけどさいきなり出てきたらもう肌ボロボロで表に出れるか出れないかではなくて人に会えるか会えないかのレベルだったからね。あ人にも会えないみたいな状況だったから、はい、まあいったなって。まあ、その時はもしかしてこのままどんどんボロボロになって死ぬのかなとか、ああそんぐらいまで思い詰めるんですね。思った、まあ、まあこれはもう芸能界に復帰とかステージに戻るとかのレベルじゃないなって、このまま生きていけんのかなとかね。あ僕は精神的に相当強い方だと思うんだけど、 ね、そんな僕でさえ何度もその死がよぎってそれが怖いっていうのはないんだよ。もうそれ30の時ぐらいに覚悟を決めてるから、いつ死んでもいいって思って生きてるからさ、準備してるっていうか、それはもうしょうがないことだと思ってるんだけど、とうとう来たかみたいな。へえ、もうそこまで。でも最後死ぬ時ぐらいは綺麗に死にたいなとかね、なんかこういう風に最後どんどん動けなくなって死ぬの嫌だなとか、なんかそんな感じ。あ、じゃあすごい死を意識して生活してる時がそれこそ 2,3 ヶ月あったかな。それって相当落ち込みません？落ち込んでも変わんないじゃん、はい、まあ落ち込んだどうやそうね、落ち込んだ、うん、嘘だろうって最初はね、うんうん、だけどもう笑うしかないっていうか笑い話にするしかないから、うん、毛が抜けてるのをうちの秘書に見せたんだよ。ほう、ちょっと見てくれっつって、このフロア見てくれよっつって、そしてパッて見て、えって言われたんだよいやすごいんだよっつって、その場で髪をこうバーってやったら、まあ、秘書の前で髪がずわっと落ちるじゃん。それ見て秘書がドン引きして、いやそうですよね、さっきさシャワーで浴びたらさ毛こんなんだぜって
でも完全にドン引きしてんだよ、はい、いやそうですよね、うん、だけど別にそれでさ悲しい顔してほしいわけじゃないから、うん、別になんか改善するわけでもないじゃん、うん、まあそれで冗談言ってこれこのまま行ったら匠みたいになるぜとか好きですね匠さんをそこにあげるのとかね、はい、うちアワズっていうのがいるんだけど、はい、ハゲ散らかしてんだよねこれでアワズとデュエットかとかねめっちゃ楽しんでんじゃないですかとかねなんかいろんなこと言ってて年明け逮捕か前代未聞の問題作ガクトがついに真相を告白メディアに流れる様々な噂それらに沈黙を貫いてきたガクトに全ての疑問をぶつけたノースビレッジ編集部真相が気になっていた全てのファンの皆様そしてアンチの皆様お待たせしましたガクト本人が初めて NG なしでスキャンダルと炎上騒動について全ての真相を告白炎上やスキャンダルにさらされても何度でも立ち上がるガクト彼を突き動かすものは何だったのかさらにガクトが最も信頼した超側近者の S が数々の疑惑に証言したこれが真実だ未だに残る疑惑の数々に対し客観的な第三者の証言と証拠とともに真実が白日のもとにさらされるガクト敗戦記2023年9月4日全国書店にて発売果たしてガクトは黒なのか白なのかそれを決める陪審員はこの本を読んだあなただ Thanks so much for coming. Please go home safely. And don't forget to always walk on the wild side.